は先日来私ども滋賀県自由民主党滋賀県連において、前事務局長から政治資金の横領事件が発生をしておりました。この件につきまして私ども第三者委員会を立ち上げて専門家による調査をした上、証拠等を集めて、告訴をしておりました。この問題をうやむやにするわけにいかないという決意でもってですね、もちろんお金もかかるんですけれども、告訴をしておりましたが、残念ながら、先日2通の処分通知をいただきました。1つは、3月12日付、処分通知書、これは私どもは告訴した事件につきまして一部時効になりましたので、それにより不起訴となったものでございます。もう一つは3月26日付処分通知書でございまして、これは残念ながら私どもの集めた証拠その他、それから捜査当局による捜査をしていただいたんですけれども、残念ながら、今回の事件は不起訴という判断がなされたものでございます。いずれも大津地方検察庁の中西検察官からいただいたものでございます。この件につきましては、まずこの政治資金、多くの県民の皆様、そして私たち自民党の活動に協力していただいております、企業の皆様からの寄付金が主なものでございますので、そういった皆様からいただいた政治資金を政治活動に使えず、前事務局長による横領によってなくしてしまった、起床してしまったことにつきまして、本当に、自民党員というのは県内だけでも1万人以上いらっしゃいますので、そう考えると党員の皆様イコールほぼ、県民の皆様だというふうに思います。実際に自民党の政治資金というのは、公金に準じる扱いでございますので、そういう意味では、多くの県民の皆様にご迷惑をおかけし、またいただいた資金を正しく使うことができず、合わせて政治不信につながる事件となってしまいましたことにつきまして、改めてお詫びを申し上げたいと思います。この度は本当にご迷惑をおかけいたしました。